相手に戦ったの。そんな無茶だ。結局お姉ちゃんは自分を盾にして巨人から私を逃がしてくれた。 Oh shit。 お姉ちゃんが生きてたら行く当てのないあなたたちを決して見捨てたりしない。Oh, you shot her. 今度マーレの人が働いてるレストランに招かれてるの。そこにあなたたちを連れて行けばマーレに帰る方法が見つかるかもしれない。どうして。私はお姉ちゃんみたいな人になりたいの。獣の巨人の死骸を調べた結果、爆破され粉々になったジークの体が部分的に見つかった。だが足りない。見つかる部位はどれも両腕両足のものだ。我々を欺くために自らを亡き者と装ったんだ。ジークはパラディと適正力と手を組み飛行船で逃げおおせたと見ている。この対人型に改良された立体機動装置ではマーレの技術が取り入れられている。逃走用に奪われた飛行船も訓練を積んだ軍人でないとできない高度な飛行技術を見せた。おそらくは4年前のパラディ島調査船に同志を忍ばせたのだ。エルディア復権派の同志をな。くそ、ずっと一緒に戦ってたのに裏切り者だったなんて。当然このままで済ますつもりはない。今から半年以内パラディ島に世界連合軍による掃討作戦を行う。半年ですか。ファルコの神の救出も半年後でしょうか。あの二人は最も優秀な戦士候補生です。失えばマーレにとっても大きな痛手になるかと。次の戦士候補生の育成にも相当な時間がかかりますし。だがマーレの力のみでパラディ島を攻めても以前のように返り討ちに遭うだけだ。世界連合軍の集結を待つ。ジークもそう考えるでしょう。大打撃を受けたマーレ軍はすぐさま攻勢に転じることはないと。そして半年後に潰されるのを策もなしにただ待っている人でもない。世界連合軍を待ってはいられません。今すぐにパラディ島を奇襲すべきです。憎むべきは誰なのか、恨むべきは何なのか。信じた者が揺らぐことには慣れたはずだったのに。次回導く者。